ャポカニ学習帳。こんばんは、カニパンです。ジャポカニ学習帳第5回です。今回は日本の伝統文化、遊びの一つ折り紙について紹介してみます。折り紙が日本の文化であることは海外の皆さんもすでにご存知だと思いますが、今日は写真や動画で比較的新しい折り紙を紹介していきたいと思います。まず折り紙というのは紙を折って何かを作ること全般を指しています。おそらく一番有名なのは折り鶴ですね。紙を折って作った鶴です。私が子供の頃は、極端な話、折り鶴を折れない日本人は日本人じゃないと言わんばかりに、誰もが折り鶴の折り方を教えられ身につけていた印象なんですが、最近は折り鶴が折れない子供も増えていると聞いてちょっと寂しくなりました。むしろ海外で新たな折り紙レシピを熱心に作っているプロの折り紙師、折り紙ストもいるようです。その一番オーソドックスとされる鶴がこちら。折り方はアノテーションリンクから飛んでください。これを1000枚折って作る千羽鶴というのもあります。健康や平和を願う時に作られますね。そして鶴の中にもバリエーションや派生があります。またユニット折り紙と言われる複数枚の組み合わせで作られる折り紙もあります。折り紙の文化に大きな変化が訪れたのは1980年代後期。この悪魔の折り方が開発された時でした。これは実際に折ると30分くらいかかります。私の友人が実演してくれたので、今日はその映像を10倍速で流します。
そして2000年以降はこのようなファンタジックなレシピもたくさん創作され、創作折り紙の世界は今もリアルタイムに広がっています。折り紙の本もたくさんありますよ。私が気になったのはね、やけにカニが多いっていうことですね。折り紙界ではカニを作るのは課題なんでしょうか。またこの折り方は衛星軌道上にソーラーパネルを運び出す時に活用されているようです。携帯用の地図などもこの折り方をされていて、広げやすく畳みやすいようにできています。さてこの動画ではあるキャラクターの折り方をレクチャーしてみようと思います。それでは早速折ります。折り鶴の折り方を知っている人には覚えやすい簡単なものです。さて何ができるでしょうか。ヒントは髪の色。
ピカチュウできた。こんな風にキャラクター折り紙の作り方も次々開発されています。折り紙は日本古来の文化ですが、古くからある定番の折り紙に加えて次々に新しい創作折り紙が今なお作られ続けています。しかも紙そのものにも種類があります。これが定番の折り紙、正方形でいろいろな色の紙と折り方が何種類か入っています。折り紙と言われるとこれを想像する日本人が多いと思います。他にも小さい折り紙、キラキラ光る折り紙、キャラクターイラストの入った折り紙まで。それに正方形の折り紙が一般的ですが、中には縦長の紙で折るものもあります。カニの折り紙は縦長の紙で作られているものが多いようですね。こういったノートサイズの縦長の紙を使うと簡単に箱が作れるので、もしよかったらクリックして作り方動画に飛んでみてください。インターネット上にもたくさん作り方のサイトがあるので、皆さんも折り紙で検索してみてくださいね。 YouTube にももちろん動画がたくさんあります。今回もおまけ動画がありますので、説明文のリンクから飛んでみてください。それではまた次回、ジャポカニ学習帳でお会いいたしましょう。バイバイ。